はい、あ、どうも、新ボードゲーム党の佐藤と申します。よろしくお願いいたします。今回私が作ったゲーム、こちらタイムボム2というゲームです。以前私が作ったゲームでタイムボムというゲームがありまして、こちらの続編となっております。ただタイムボムを遊ばれたことない方でもこちら単独で楽しめるゲームとなっております。タイムボムの方ではテロリストとスワットに分かれて時限爆弾を解除するというゲームでした。でタイムボム2ではその解除した後にテロリストのアジトを突き止めて、そして壊滅させる、そういった物語になっております。プレイヤーはスワットとテロリストに分かれます。6人プレイの場合スワットが4人、テロリストが2人となります。プレイヤーは自分の役割を確認することはできますが、他の人の役割は確認できません。スワットはテロリストのアジトを壊滅させたら勝利となります。テロリストは建物を爆発させたら勝利となります。こちらは6人プレイの場合の盤面となります。各プレイヤーの前に1枚ずつ建物カードがあります。さらに真ん中に1枚あります。各プレイヤーは自分の目の前の建物だけ確認することができます。真ん中の建物は誰も確認することができません。この中にテロリストのアジトが3枚あります。これらをすべて開ければスワットの勝ちです。まあ、各プレイヤーが選択したところをプレイヤーが隊員を突入させることによって建物をオープンさせることができます。ダミーの場合は何も起こりません。ハイドアウト、ハイドアウトの場合はこちらがテロリストのアジトなので、これが3枚出ればスワットの勝ちです。ただし1枚だけ爆弾が仕込まれているボムのカードがあります。こちらがオープンされた瞬間テロリストの勝ちとなります。建物に突入するためには建物に隊員カードを配置します。自分の手番でやることは隊員カードをいずれかの建物の前に配置させます。自分の前でもいいし他のところでもいいです。そしたら次のプレイヤーがまた別のところに配置させます。同じところでもいいし、まだ建物に置かれていないところでもいいです。こうして同じ場所に4枚の隊員カードが置かれたら、その建物に突入する準備ができました。こちらの4枚をシャッフルして、そしてオープンしてこちらの建物に突入できるかどうかを判定します。建物の横に4枚の隊員カードが配置されたら、こちらの4枚をシャッフルします。そしてオープンします。4枚ともスワットだった場合は突入成功として建物をオープンさせます。もしもこの中にテロリストが混じっていたらオープンすることはできません。ただしエキスパートスワットがいた場合、彼はボムを1つ解除することができます。このテロリストが持っている爆弾を1個解除するので、この4人だと、突入することができます。ただしボムを2個持ったテロリストがいた場合、エキスパートスワットは1つしか解除することができないので、この場合は突入することができません。もしもここにエキスパートスワットが2人いた場合、1人ずつが、1つずつの爆弾を解除するので、突入することができます。もちろんこんな風に全員スワットの場合は突入することができます。果たしてスワットが勝つのかテロリストが勝つのか、前作のタイムボムにも増して、高度な頭脳戦が求められるゲームとなっておりますので、ぜひともご買い求め、お願いいたします。どうもありがとうございました。